それでどんなイベントなのだ？雷ナイト。結構な実力派から新人のユニットまで出演する中規模イベントだ。聞いたことないですね。前回はキャパ500の箱が満員になっているよ。それだけ？アビスメアートのライブのキャパが5万人。ゾウとアリンコみたい。あのライブが僕たちにとって身の丈に合わなすぎるのさ。実力、認知度、その他諸々を鑑みて、まずはこのくらいがちょうどいいと判断した。ぬぬぬ、ルミナ師匠が言うなら間違いなしなのだ。地道な草の根活動から頑張るということですな。実践に向けて仕上げていかないとね。そうと決まれば新曲作りスタートなのだ。ココア殿、ハヤテ殿、作詞作曲は任せたのだ。私は編曲を担当しよう。編曲とは、作曲家が作ったメロディーにさらに表現力を高めるために彩りを加えることだね。作曲で体を作り、作詞が魂を吹き込み、編曲で着飾りを化粧することで曲が完成すると僕は理解している。言われなくてもそれくらい分かってます。でも私とハヤテの作詞作曲に編曲はいりません。ここな、なぬー、私の存在全否定ですかな。私とハヤテで作り上げたものに余計な装飾をつけられたくありませんので。余計とは何事か。この前のライブでも私たちの結束、相性は抜群だったはずですぞ。ココア、ユニットを組むとはどういうことか、お前なら理解していると思ったんだがな。過去を水に流して仲良くお手手繋ぐとはいかないまでも、ユニット活動は協力してやるものだ。それでは意味がないだろう。またなのだ。師匠とココア殿たちだけが知っているその過去とやら、私も気になって仕方がないのだ。はぁ、お前たちの和解はもう少し手順を踏みたかったが、どうしたものか。古月だよ、ミチルは覚えてる？ハヤテ？古月？もちろん覚えているのだ。私がアレンジした中で最も伸びた作品。あのアレンジのおかげで私は有名になれたと言っても過言ではないのだ。どうしてそれが？それはココアが作曲した。なんという偶然なのだ。あの時は何度メッセージしても返信ももらえず困っていたのだ。ライブ配信で勢いのままにアレンジをして、それが思いのほかバズってしまったので、事故ながら許諾を得ようと思っていたのだ。でもそれならばココア殿の作曲に私の編曲が加わればすごい評価を得られるのはすでに実証されているのだ。今度こそ正式に私たちでタッグを組めば、また同じように。貝原満ちる、やっぱり何も分かってない。あなたは評価を得るために音楽をやっているんですか？そんなことはないのだ。私はただ仲間とやりたくて。何が分かってないというのだ？私たちが組めば最強、それだけではダメなのか？友情パワーでアビスメアを倒す、これはそういうミチル伝説の始まりのはずでは？私たちの伝説じゃなくてミチル伝説なの？それはその、やっぱり自分のことしか考えてない。あなたにユニットを組む資格なんてありませんよ。どうしたのですか、ネオ様？何でもない。あら、パソコンで何か調べ物ですか？お茶でも入れましょうか？必要ない、もう見終えた。ごめんなさい、余計なこと。ネオ様、行っちゃった。何を調べてたのかな。
これは、一星ルミナの配信アーカイブ。ネオ様がどうしてこんなものを？